どうも皆さんこんにちは、チャクバスです。本日はですね、ソラシドエア羽田沖縄間就航開始ということで、ソラシドエアっていうのはですね、マイレージサービスがありまして、こちら貯めるとですね、かなりお得に利用できますので、今回の動画ではですね、こちらを解説ね、やっていきたいというふうに思います。それではまずですね、ソラシドエアとはっていう話なんですけども、九州宮崎県に、ね、本拠地を持つ航空会社ということで、2006年からですね、 ANA とコードシェアをね行っているわけなんですけども、就航路線はですねこんな感じになっておりまして、東京からね九州方面にね多く就航しておりまして、名古屋からもですね沖縄とか九州とかにですね就航しているっていった形になっております。でですね、2021年の3月の28日よりですね、羽田から沖縄ね就航開始になるっていった感じになるんですよね。まあ、そんなねソラシドエアなんですけども、ソラシドエアのですねマイレージプログラム名はですね、ソラシドスマイルクラブっていうねマイレージサービスなんですけども、こちらですね特典航空券ねお得に発券することができるんですよね。でですね、必要マイル数なんですけども、私の方ですねまとめて作らせていただいたんですけども、こんな感じになっておりまして、まあ、気になる方はねぜひスクリーンショットね撮っておいていただけたらなというふうに思うわけなんですけども、 ANA マイルと同様ですね、繁忙期シーズンは利用できないね設定の期間っていうのもあるわけなんですけども、羽田沖縄ですねレギュラーシーズンで8000マイル、またね往復だと1万3000マイルですね利用することができるっていった形になっております。一見するとですね、レギュラーシーズンの羽田沖縄間はですね片道8000マイルなので、まあ普通ではないかなっていうふうに思われる方ねいらっしゃると思うんですけども、このソラシドエアのねマイルっていうのはですね、ポイントサイトからポイント移行することでですねマイルをね貯めることができるんですよね。しかもですね、ポイントサイトの1円分のポイントがですね1ポイント2マイルになるわけなんですよね。ですので仮にですねポイントサイトに1万円分あればですね2万マイルにね交換することができるっていった感じになるわけなんですよね。かなりねお得に利用することがねできるっていった形になっておりまして、羽田沖縄間のレギュラーシーズンの必要マイルが片道8000マイルということですので、ポイントサイトのですねポイントで言うと4000円分のポイントがあればですね、ソラシドエアのねマイルに交換していただければ、羽田沖縄間のね特典航空券ね発券できるっていった感じになってるんですよね。 ANA とかユナイテッド航空のねマイレージプラスだと片道ねレギュラーシーズンで9000マイルねかかるわけなので、かなりねお得に利用できるっていった形になるんですよね。羽田空港がねメインの方になるかなっていうふうに思うわけなんですけども、かなりね使い勝手がいいのではないのかなというふうに思っております。それでは次にですね、ポイントサイトからソラシドエアのマイルに交換する方法についてなんですけども、ポイントサイトからソラシドエアのねマイレージに交換するにはですね、ソラシドエアのマイレージプログラムの作成と必要なねクレジットカードがあるっていった形になっております。マイレージプログラムのね作成はねいいかなというふうに思います。会員登録ねしていただくだけで利用することができるっていった形になっておりまして、必要なクレジットカードに関してなんですけども、三井住友クレジットカードが発行しているこちらのですねソラシドエアクレジットカードがね必要っていう風になります。でですね、基本スペックなんですけども、年会費はですね初年度無料っていう風になっておりまして、2年目以降はね1250円かかるっていう形になっております。でですね、基本還元率が 0.5%、 ソラシドエアマイルの還元率が 1% っていう風になっております。でですね、クレジットカード入会していただくと1000マイルがねボーナスとしてもらえて、クレジットカード継続していただくと500マイルがねもらえるっていった形になっております。またね、海外旅行保険は利用付帯でねついているっていった形になっておりまして、国際ブランドはビザっていった形になっております。でですね、交換に関しては三井住友カードの V ポイントってありますよね、こちらをソラシドエアのマイレージに交換していただくっていった形になるわけなんですけども、三井住友カードの V ポイントっていうのはですね、 V パスっていう三井住友カードのインターネットサービスがあるわけなんですけども、こちらですねポイント交換自体は表示されるっていった形になっているわけなんですけども、ソラシドエアクレジットカード
ードがないとですね、実際に交換することができないようにね、なっているっていった形になっております。でですね、ポイントサイトからのポイント交換ルートについてなんですけども、こんな感じに、ね、なっておりまして、ポイントサイト、ポイントイックカム、ハピタス、ライフメディア、チョビリッチに関しては G ポイントを経由していただいて V ポイントで、そこからですね、ソラシドエアのマイレージに交換していただくっていった形になっております。でですね、ポイントサイト EC ナビに関しては G ポイントにね、交換することができませんので、ペックスに交換していただいて V ポイント、そこからね、ソラシドエアのマイルにね、交換するっていった形になっております。まあ最終的にはですね、 V ポイントに交換してソラシドエアのマイルにね、交換していただくっていった形になるわけなんですけども、ペックスの場合に関してはですね、ちょっとね、日数がかかるっていった形になっておりますんで、この点はね、注意していただきたいなというふうに思っております。それでは次にですね、ソラシドエアのマイレージについての基本情報なんですけども、マイルの有効期限というのはですね、積算日から1年間というふうになっておりまして、再積算されればそこからね、1年間といった形になっております。2021年2月現在ですね、特別対応ということで延長されているわけなんですけども、基本は1年間といった形になっております。でですね、特典航空券なんですけども、誰にでもね、利用することができるといった形になっておりますんで、 ANA とかね、 JAL とかの場合には親族の方にしかね、発券することができないわけなんですけども、こちらはね、使い勝手がいいかなというふうに思います。でですね、利用不可期間っていうのがねありまして、こちらはですね、ゴールデンウィークであったりお盆とかはね、設定されているっていった形になっておりまして、この期間はね、このソラシドエアのマイレージプログラムは利用することができないっていった形になっております。でですね、払い戻してる数量に関してなんですけども、片道往復ともにですね、3000マイルが必要っていった形になっております。やはりですね、誰にでも発見できるっていう点はですね、かなりね、利用しやすいのではないのかなというふうに思っております。でですね、こんな感じでソラシドエア自体はですね、ポイントサイトのポイントを1ポイントね、2マイルに交換することができるということで、かなりね、使い勝手がいいね、マイレージサービスだなというふうに思うわけなんですけども、まあこちらね、デメリットに関してはですね、 ANA とコードシェア便自体は行っているわけなんですけども、飛行機に搭乗するときに ANA のステータスっていうのはですね、利用することができないんですよね。ですので、ソラシドエアのマイレージプログラムで発券した特典航空券に関してはですね、ステータス利用することができないっていった形になっておりますので、 ANA ラウンジであったりですね、優先搭乗などですね、こちらの特典に関しては一切ね、利用することができないっていった感じになってるんですよね。まあこちらね、ちょっと残念だなっていうふうに思うわけなんですけども、ポイントサイト1ポイントをね、2マイルで利用することができるっていった形になっておりますので、就航地域にですね、行く分にはかなりね、お得に利用することができるのではないのかなというふうに思っております。いかがだったでしょうか。今回ですね、ソラシドエアが羽田沖縄間ね、就航開始ということで解説ね、させていただきましたけども、羽田沖縄間をですね、就航開始ということで、沖縄にね、よく行かれる方ですね、かなりね、利用しやすいのではないのかなというふうに思いますので、この機会にですね、ぜひソラシドエアクレジットカードね、発行していただいて、ポイントサイトのポイントね、交換してみていただきたいなというふうに思っております。でですね、就航を記念してですね、羽田沖縄間っていうのはこんな感じでですね、減額マイルキャンペーンもね、行われているっていった形になってるんですよね。で、かなりね、お得に利用することができるっていった形になっておりますんで、こちらについてはですね、まあ発券はすることはできると思うんですけども、かなりのね、争奪戦になるかなっていうふうに思いますので、まあ、どのぐらいね、発券できるかっていうのはちょっと実際にはね、わからない部分もありますんで、まあ一応ですね、こんな感じのキャンペーンで行われているっていうことはですね、覚えておいていただけたらなっていうふうに思っております。でですね、残念ながらこのソラシドエアクレジットカードに関してはですね、ポイントサイトに案件がね、ないっていった形になっておりますので、公式サイトからですね、申し込んでいただくっていった形になりますので、これでもね、覚えておいていただけたらなというふうに思っております。今回の動画はね、こんな感じで終わりたいというふうに思います。この動画が役に立った方はいいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやっておりますので、フォローチェックしてあげるととても嬉しいです。私のチャンネルですね、こういった ANA マイル、JAL マイル、お得情報、クレジットカード、マリオットボンボンホテル、ヒルトンホテルなどについてね、発信させていただいておりますので、チャンネル登録してない方はですね、ぜひチャンネル登録してあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。